食べよでかい。う。見せてよく。あ、美味しそう。なんだか。じゃあこれ飲んでみて。しょっぱい。そこ邪魔だから。お、塩塩ヨーグルト。日本と同じ味？違った？ケバブじゃない？大丈夫、日本で食べたことない。嘘。なんだろうこれ。ハニーの中の、さっきの赤いソーセージを刻んで。ソーセージかこれ。トンネルケバブじゃない。間違えた。間違えちまったぞ。見た目がだってこれだからな。Chicken stick. One. トンネルケバブが返してないとこれじゃない。あれは間違える。でも子供が食べてるみたいな。这个乌冬安的可以。